Good morning, everyone. How you doing? I'm Krista from Honolulu 2024, May 25th. 皆さん、おはようございます。ご機嫌いかがですか？クリスタルです。今朝もね、ホノルルより、毎朝ラジオ、スターシード先生術をスタートしていきたいと思います。こちらはですね、本当にね、今このトランスフォーメーション、すごくね、大変な思いをされている方もいらっしゃると思いますけど、いかに身軽に、このね、シフトができるかっていった感じで、休みなく宇宙から星を伝ってサポートしてくれているこのエネルギーをポジティブに、意識的に使っていきたいという星エネルギーの取り扱い者のプログラムとなっております。チャートをですね、東京アットヌーで読んでまして、この後ねコミュニティに貼り付けます。 YouTube の、そして、もしもまた切れてて、字は保証できませんけど、クリスタル自分のリコード用なんで、ですね、インスタグラムに、投稿しようと思います。よかったら参照にしてください。はい、いかがですか皆さん。今日ね、木星が1年間お医者さんにありました。そしてですね、もう明日には、双子座さん入りします。すでにね、双子座さんには、太陽と金星とも、入ってくれてまして、これをもってね、風の時代プレキとは言えども、11月の20日まで、いやでもね、もう本当に風の時代をね、皆さん感じてませんか？ハワイではね、やはりね、クリスタルは直接は縁がないんですけどね、明らかにね、昔のバブリーな、ハワイってなんかあるじゃないですか、ヨット乗っている石原裕次郎みたいな、石原裕次郎軍団みたいなね、なんかあのアンナちゃんのお父さんとか梅宮達郎さんでしたっけ、ああいう時代のね、ハワイの人たちってやっぱりこう、お土地とかごめんなさいね、こんなこと言って、土地とか、まあなんかそういう、こう昭和的なこう産物を持ってらっしゃる方の方が、なんかこう今3匹の小人で言ったら風がね、風のエレメントがブワーって吹くんだけど、いや、何もまだ分かってない、その昭和の時代にいたい、だけど、なんかこう、風が吹くから、なんか3匹の小豚で言った、こう、家の中にあるもん、これな、風に持っていかないでって抱いてるんだけど、でも風が持ってっちゃう、カツラも持ってっちゃう、みたいな感じの雰囲気が起きているような感じがするんですけど、日本はどうですか？もうなんかね、クリスタルはね、それを見ててね、見たり感じててね、本当にね、この人生ね、一時期憧れたんですよね。なんで自分はすごい、すごいお金持ちの言い名付けとかがあるようなお嬢さんとか、よくドラマにあるじゃないですか。ああいうのになんかこう憧れた時期があるんですけど、何にも、そういうね、昭和的財産みたいなね、そういう物質的なものが、持たされるような、ネイタルチャートじゃなくてよかったっていう風に、今本当に、本当に良かった。自分がね、自分が本当にベストな状態で、皆さんもなんですけどね、人生でやりたいように、最低限で降りてきているっていうのをすごくね、風の時代に本当にどんどん移行しつつ感じました。皆さんいかがですか？で、思いっきりバブリーな時期じゃないんですね、クリスタルはその後なんですよね。だからそのバブリーの時期も、崩壊する前も味わわれてた方っていうのは結構大変そうだなみたいな感じになっているのが、特にハワイだから、見分けられます。すごいジェネレーションが変わってきてるっていうのをね感じます。はい、今日はですね、月は、引き続き伊手座さんにあります。本当深夜です。もう明日に変わる寸前に、ヤギ座さんに変わりますので、今日はもう本当ね、ほぼ、一日中、深夜明日に変わるまで伊手座さんで進みます。伊手座さんっていうのは、もう連日お伝えしているように、理想高くね、そしてね軽やかに、どちらかといえば楽天的に、冒険心を持って、あなたの、理想郷、何か学びたいっていうプラス、そこの情報ね、太陽の双子座さんが情報とか知識とか交換するのが楽しくて、そこに得た情報をあなたがさらに自分で自分なりに深めて自分の哲学を追求していくっていう感じです。これは本当にね、風の時代、まさにね水瓶座の I know なんです。教授が言うとか、ニュースでね誰が、まあちょっとわかんないですけど偉い人が言うんじゃなくて、あなたが自分で自分の哲学を作っていっていいという日で、楽しめるかと思います。はい、そしてね、
太陽がですね、今日は双子座さんの5度を進みます。5度というか4度、5度手前なんですけど、サビアンシンボルは5度を呼ぶことになります。今日はですね、過激な雑誌というサビアンシンボルです。このもう過激な雑誌っていうのは分かると思いますけど、すごくね、どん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 、双子座さんの、のいい意味での嵐が、突風が巻き上げてきます。すごいエネルギーがアップしてきますよ。もうさらにさらに情報をね、どんどんね、吸収して、まあ過激な雑誌も見たくなるっていうので、ちょっと想像すればわかると思いますけど、要はチャレンジの度数なんですね。5っていうのは、エンジェルナンバーとかで言ったら555ってすっごい大きな人生の変化が起きるときに見かけます。はい、もうクリスタルはね、実はね、8と8に続くぐらい5が大好きなんですね。はい、もう人生が変わるぐらい今555を見かけてる方は本当にね、ビッグシフトが起きると思います。はい、そしてね、5っていうのは五芒星だったり、黄金比とか、対比螺旋ってわかりますかね。私もその言葉は言い方は知りませんでした。なぜかとクリスタルはアートメイクで、本当にね、黄金比の人はあまりいなかったんですけど、まあ、黄金比っていうコンパスを使って眉毛を、目はずれてますよね。クリスタルも最近映像にしてやってませんけど、目はめちゃずれてんですよね。みんなそうですけど、大体。はい。だけど、それを眉毛で黄金比で整えると、顔のズレが見えなくなるんですね。そのぐらいミラクルなマジックな、語っていうのは度数です。要は、あなたは変身できるという意味です。でも、これは、体験してきたので、わかります。黄金比っていうのは大切。そして、黄金の螺旋なんですね。螺旋っていうのは、もうスピリチュアルでも絵柄になっているように、私たちは一周して、まだ何も変わってないじゃんと思っても、気がつけば、どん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 バネのようにね、上に上がっていく。要はね、あなたっていう本来はそのままなんです。だけど、どんどん、今日の、双子座さんの語っていうことは、双子座さんだから知性とか自分の言葉の力を使って、自分っていう本来は持ったままどんどん拡大して、シフトしていくっていう、太陽からのサポートもあります。だからね、今日はね、あとでね、ちょっとね、スクエアっていう90度の葛藤の角度もあるんですけど、もうね、風の時代は、皆に、乗ろうと思えば乗りたいと思う人には波に乗れます。だからさっきの3匹の子豚じゃないけど、風が吹いてきてるのに、もうこれいらないや、もう身一つで行くやぐらいのね、行ける気持ちの人だと、いいんですけど、あれもこれも持っていこうっていう、すごい重たいものとかを持っていこうとすると、ちょっとしんどい日になるかと思います。今日は、はい、なんでね、軽く行きたいっていう人はね、今の伊手座さん、はい、双子座さんのこのエネルギーを今日ね、平等に、私たちサポートを受けているんで、ふんだんに使っていきましょうね。はい、そしてですね、月がね、綺麗に連日お伝えしているように、まあ、月以外もなんですけど、月が一番皆さんももう分かると思いますけど、生まれた時から私たち感情がアップアンダウン、ダウン、アップ、はい、何かしら、揺れ動きますよね。これは月っていう、エネルギーに、まあ、引力、満月、引っ張られたりしているからです。でもね、このね、万物の、母の愛情的にね、月を、綺麗にニュートラルで使う場合は、はい、ブラックリリースのコントロール下から脱出してください。興味がある人は自分の、出生図で、リリースは、どの、テーマであなたは解放されなきゃいけないか、イコール何星座かを見てください。そしてですね、今日月がいて座、太陽が双子座のように、みんなに降り注ぐブラックリリースからの、私たちコントロールされてませんか？あなた、ここから脱出してくださいね。脱出してくれることによって、今日のいて座の月が綺麗に働き、そして太陽も他の天体も、そしてあなたの出生図の持っている天体すべてが綺麗に働きますよという、私たちをサポートと問いかけをしてくれてます。それは今日はみんなに平等に、問いかけているのは乙女座さん的テーマです。今日も引き続きまだしばらく続きます。とってもね、毎日毎日のこの繰り返しによって、私たちはね、さらにね、コントロールから脱出して本来の自分で生きてていくので、確かめてみましょう。一つだけ、クリスタルが代わりに問いかけますね。はい、あなたはね、何か、完璧っていうのは正直ない。不完全が完璧。ちょっとね、顔もそうです。顔もね、クリスタルはね、アートメイクの仕事を10年本当にマスターっていうタイトルももらってやってきましたけど、何がそこまで燃えたかっていうと、どうしても、完璧にしたかったんです。完璧にしたかったんです。でも、顔が完璧じゃございません、皆さん。もう本当にね、ちょっとこんな名前は呼びませんけど、本当にね、みんなが憧れるようなモデルさんでも、絶対
真正面からね撮ってる写真ってありますか？まあもしかしたらエディットとかしてる場合はあるかもしれないと思うんですけど、大体ずれてございます。だから有名な方のフィルターかけたとしても、有名な方でもインスタとか行って自撮りしているのは絶対右か左かどっちかに偏っているはずです。右が好きなの、左が好きなのって感じでね、絶対に真正面から見ると鼻から鼻を、ま、じゃあ中央としたら、まあ、中央についてないんですけど、右が狭くて左がでかかったりとか絶対ずれてるんですよ。もうそれを見てね、もうなんか本当に限りがないなと思って、それもすごくね、地球上のね完璧ってないんだなっていう初めはショックだったんですけど、それをもう踏まえた上で、顔もそうですけど、その、完璧じゃないっていうとこも踏まえた上が完璧なんです。だからあなたが目指している完璧は何ですかってことなんですよね。ちょうどこのぐらいでいいんじゃないかっていう完璧を良しとしてくださいね。もしもそれ以上言って完璧は絶対ないのに完璧を求めて自分を、すごくね必要以上にエネルギー使ったり、人からその人が求める完璧をあなたは、フォースされて、要はフォースっていうのはしろって言われて支配されるようにコントロールされてしてませんか？っていうのは、ただ作業をこれをしろっていうコントロール感もありますけど、例えばあなたっていう人間が、あなたっていう性格はあなたのオリジナリティで生きていいのに、誰かに着せられた服装をその人のために合わせて着るとかっていう感じです。例えば自分はしたくないのにこういう風にしようっていう着ぐるみを着て完璧なふりをして生きてませんかってことです。もしもあなたがそういうコントロール感にあるなと思ったら、はい、その着ぐるみ早く脱いじゃって自分の好きな服に着替えていいんだよっていうことです。はい、それをすることによって今日の月の伊手座も綺麗に働きます。はい、先ほど伊手座さんは、はい、あなたの情報、あなたが真実を求めて、校長先生がこれが真実だと言っても、あなたが違うと思ったらあなたの思う真実があなたにとって真実です。そこであなたはそこで自分の哲学をどんどん深めていってくれてオーライなんです。誰が分かってくれなくても自分が自分を分かればそれでオーライなんです。そうするとですね、綺麗に働いた月が今日はですね、火星とターボエンジンです。キロンちゃんは、何かしら、過去生からの傷を持っていると言われてます。今はねアイデンティティお羊座さんにありますので、自分っていうものを傷つけられたり、自分がうまく表現できてなかったり、この人の前では自分が萎縮して出せれないっていうのは何かしらの、ブラックリースに関係してますけど、あなたは何かしらにコントロールされているか、コントロールされているという、なんだろう、トリックで合ってるかなっていう風に勘違いしています。はい、だからね、今日ね月のこの伊手座が綺麗に働いた場合ですよ、このキロンちゃんとあなたの行きたいっていう方の情熱の火星が、ほぼねオーブ3で重なっている、まあ肩をこう合わせ合ってると思ってください。そうするとね、だから過去のあなたのアイデンティティを奮い立たしたい、本当のあなたで行きたいっていう風に綺麗に働く月はそうさせようとします。ということは何が起きるかというと、はい、過去のねクリスタルもポンポンポンって浮いてきますよ。頭にねお料理とかね何かね洗濯してる時にね、過去のもう会ってないような人が頭に浮上してきます。そしてその時の、なんであいつあんなこと私に言いやがって、あんたはさとかね、こんな感じで思い出しちゃうかもしれませんけど、そこを、またそこを執着して粘着テープで自分で執着して、その人をずっと思うのはダメですよ。一瞬思って、そしてふわってね、まあ、握ってるものとしたら出てきたら握るんです、手の中に。はい、もう人参切ってても、それを人参じゃなくて、人参と、人参、まあ、包丁持っててもいいですよ。人参持ってるのを、人参、まな板の上に置いて、その出てくる、ね、ちょっと面白く言わせてもらいますけど、軽く。それか、感情が自分をムッとさせる。だって絶対アイデンティティを傷つけたってことは、あなたをムッとさせる自分っていうあなたを潰すような、その人が悪いんじゃないんだけど、それが、投影として出てきます。そしてそれが浮かんだら、その人を一瞬握ってあげてください。それが、その感情が出てきた瞬間、その手のひらをふわって広げてください。そうすると、その、過去のエネルギー、その人に対するというか、盗撮、投影ですからね、その持っているあなたのアイデンティティを傷つけられたっていう、まずその下には絶対怒りがありますからね、その次に悲しさが出てきます。泣いちゃうかもしれません。それがふわーっと浮いて、怒りの、奮闘
動する火星がエンジンじゃなくて、解放するという情熱、自分をさらに高めて進化、本来の自分で生きるんだという方の情熱のターボエンジンとして動いてくれるということです。なのでキロンと、火星をそのように使いましょう。どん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 、過去のいろんな人とか、経験とか思い出が浮かんできたら、はい、それをね、思い出して一瞬、はい、ありがとうと手放しましょう。そうすることによって、この月の射手座さんが綺麗にあなたの理想郷のようにさらに運んでくれるように、どんどん解放を、促してくれます。はい、そんな感じです。そうすることによって、いろんなね、次がね、月と射手座が、天王星、あなたを新天地に連れさせていってくれます。新天地というのは新しいあなたの本来、まあ本来なんですけどね、本来のあなたへ、変革させてくれるのが天王星です。もしも自分が、例えばね、クリスタルのように誰か過去のなんかアイデンティティ、あいつあんなこと言いやがってみたいな人が出てきて、このね、手の中に握ってる人はずっと握りしめているままだと、これが葛藤になるということです。はい、基本ね、葛藤の対角線上で光、つながってるんですけど、はい、手をね、ふわーっとやることによって、これが、いい感じで働いてくれるということです。これはね、海王星とも、あなたのね、理想の方に使うか、今日90度で葛藤となっております。マイナスに使うと、何かしらイライラで、感情を持って、向こうに持っていかれるってことなんでね、まあ、何はともあれ、過去の思い出とか、過去の人が出てきたら、いいんですよ。出てきた怒りは、蓋しないでください。出しましょうね。ああ、そうだそうだ。だけど、基本的に理性的に、あ、それは私の、投影だから。っていう感じで、話しましょうね。そうすることによって、今日ね、海王星と土星先生が、スクエアっていう通常なら、葛藤なんですけど、葛藤から、逃れて、それもさらに、土星先生がね、要はお味噌、毎日話しているお味噌は一日じゃ出来上がりませんよね。そうやって人生の、そのちょっと、あなたに、ムカつくことを言うようなことを言ってあなたを傷つけた人が、今度はお味噌で言ったいいエネルギーに変わっていいあなたが、また進化して作られる、その人のおかげなんですね。ナミアムダビツでございます。それがね、だからスクエアがチャレンジ的、あなたがスターシードであれば葛藤というエネルギーではなくて、90度はチャレンジ的な、エネルギーの配置になるんです。その鍵には何度も言いますけど、何かしらあなたのアイデンティティを傷つけた人というか、それを癒す方向に今日を、怒りじゃなくて、進化する方に、エンジン情熱を使ってください。過去の人がポンポン浮かんできても、もうね、シャボン玉で飛ばすような感じでふわーふわーふわーと飛ばして解放させてくださいといった感じです。はい、そんな感じですね。あ、そうするとね、あとはね、連日お伝えしているように、太陽が、太陽が双子座さんですよね。金星も双子座さんに入りました。木星も、今、お牛座さんですけど、双子座さんに入ります。まあ、この3つが今、もう本当に、横並びになってるんですね。これと、連日お伝えしている冥王星、生まれながらあなたを生き返らせてくれる、アップグレードさせてくれる、はい、新しいバージョンアップしてくれるトランスタタニオンの冥王星、そして今言いましたけど、あなたの理想を高く高く持つ海王星、これがね、小三角形で、またね、あなたを風の時代にね、バージョンに移行させてくれるようにサポートしてくれる、この三角形は綺麗な三角形です。そしてちょっと、ちょっと戻りますけど、ブラックリース、あなたが何かしら、コントロール、完璧を求めてないか、完璧を求められてそれを、嘘をついてね、それっぽく、自分は、言うことを聞いてないか、そこから脱出できたとしたら、そのリリスのエネルギーはあなたの第二の太陽となってサポートしてくれますからね。ということは、今日の太陽にプラス太陽がもう一個増えるぐらいの勢いで、このね、過去のトラウマから抜け出して、あなたを自分は自分で癒せれるということです。はい、そんな感じですね。そうすることによってドラゴンヘッドとテール、あなたが目指す自分軸、そしてね、今までの過去の自分さえ我慢すればいいんだっていうドラゴンテールは今天秤座さんにありますけど、それをし続けるのではなくて、過去にあった昭和的、昔の古い時代の、天秤座でやっていくのではなくて、新しい自分軸を持った、バランスの取り方でいくことによって、さらにさらに自分というものに自信を持って、
自分をグラウンディングして地球であなたがやりたいように表現、あなたがやりたいことを実現具現化していくように今日も一歩前に進めれるということです。はい、ドラゴンヘッドとテールは、少しずつ動きますのでね、今日の度数を15度で、ちょっとここだと長くなるので、スタイフにはアップしたんですけど、これは自分の記録用なんで、さらにもっと喋りは、ぐちゃぐちゃになっているかもしれませんけど、あなたも霊知霊体をね、ドラゴンのヘッドとテール、切り離されたタンデムでね、これを、統合することによってさらに、あなたを強く強くこの地球上で楽しく生きさせるための、意識を入れていきたいっていう人は、ぜひ、聞いてやってください。はい、何はともあれ、今日はねもう本当にね動きがよく観察してみてください。軽やかになっていく自分と軽やかじゃないかもしれなくて、奮闘している人も世の中はいるかもしれないことを、まあね、自分を自分を含めてちょっとね観察してみれば、今日の土曜日も楽しいんじゃないかなと思います。いかがでしょうか。Thank you for listening and thank you for watching everyone. Have a nice Saturday. 素敵な土曜日をお過ごしください。はーい、じゃあねー。